災害救助に新兵器です。助けを求める声をドローンが探し当てます。こちらのドローンの先端には球体のマイクが搭載されています。このマイクによって音のする位置と方角を特定できるということです。東京工業大学などの研究チームはマイクロフォンアレイという高性能マイクを搭載したドローンを世界で初めて開発しました。このマイクは災害時に騒音の中でも助けを求めている人の声を探知し、その位置を3次元データで表示することができます。夜間や人が瓦礫に埋もれていても発見が可能になるということです。災害現場での人命救助に活躍が期待されています。